こんにちは。こんにちは。今回はその恋愛の難易度は低です。難易度。このチャンネルには主に恋愛成就したい人、中でも復縁したい人が多く集まってますよね。はい。イルルさん、はい。難易度って高い方がいいですか？え？ゲームに難易度があるとしたら。低くていいです。なんでですか？難易度が低いと何やっても絶対勝っちゃうんですよ。つまんなくないですか？だってイルルさん昔かなりの負けず嫌いだったはずですよね。本当に低くていいんですか？まあ確かに絶対勝っちゃうのが分かってたらそれはそれで面白くないかもしれないですね。ちょっと高めに設定するかもですね。めぐるさん、まさかこれを潜在意識の恋愛成就に当てはめるんですか？はい、そうです。どんな例でもやってやる2023です。ゲームの難易度を高くするのはわかるんだけど、うんこれが恋愛においても難易度を高くしてる人がいるってことですね。いるってことですよねってイルルさん。イルルさんもそうだったんじゃないんですか？それはないです。本当ですか？はい。っていうか知らずに難易度を高くしてたってことがあるのかな？まあイルルさんじゃないからわかんないですけど、でもうん思いつく限り言いましょうか。うん。彼と釣り合うはずはない。彼と釣り合うようになるには相当頑張るしかない。彼に比べて私なんて。彼はめちゃくちゃモテるからこんな私に振り向いてもらえるわけない。彼になるべく負担をかけないようにしないと嫌われちゃう。どれも私より彼の方を上に捉えてる感じはしますよね。そうです。私は全く同じケースはないけど、でも、知らずに彼に嫌われないように振る舞っていたり、それが我慢になって積み重なるみたいなことはありましたね。どこか彼の方が自分より上だと思って付き合ってる時期は確かにありましたね。はい、こういうのが行き過ぎると、彼がそっけないのも冷たいのもイライラをぶつけるのも私が悪いからだって自分のせいにし始める、謎の現象も出てきますからね。そうなんだよね。これって恋愛の難易度を高くしていると思いませんか？彼を自分より上にすることでわざわざ恋愛を難しくしているっていう感覚なんですけど。こうして客観的に話してるとそうだよなって思うところはあるけど、わざわざ恋愛を難しくしてる自覚はありません。でもゲームに難易度があればの話ですけど、難易度をこうに設定するのと同じ感じで、恋愛の難易度もこうに設定していざゲームスタートってやってるのと同じなんです。ゲームの難易度がこうなのは楽しめるからいいけど、恋愛の難易度がこうなのは楽しめないじゃないですか。いや、楽しんでるじゃないですか。どうしてうまくいかないの？どうして振り向いてくれないの？どうして私の願いは叶わないのって、その渇望感たるやマックスで叶ってますよね。いや、めぐるさん、その言い方はさすがにないですよ。どうしてうまくいかないの？どうして叶わないのって、真剣に悩んでる人は多いんですから。分かってますけど、ゲームの難易度がこうになっている時だって、どうしてうまくいかないの？なんで負けるんだよ？どうして勝てないの？ってイラッとしながらも、次は絶対やってやるってクリアすることに熱くなるじゃないですか。恋愛の難易度がこうになってる時だって同じでしょう。どうしてうまくいかないの？どうして叶わないの？ってじりじりしながらも、どうにかうまくいかせるんだって絶望の中から立ち向かって熱くなるじゃないですか。めぐるから見るとそっくりなんですよね。嫌だと思うことも込みで楽しんでるってこと？そうじゃないですよ。実際こっちは泣いてるんですから、楽しいとは程遠い感覚だよ。イルルさん、ゲームの難易度をこうに設定したのは誰ですか？自分です。低だと物足りないからこうにしました。はい。恋愛ゲームの難易度をこうに設定したのは誰ですか？わかりません。イルルさん、わかってんだろうがはい。恋愛ゲームの難易度をこうに設定したのも自分です。だから誰がそれをしたかなんですよ。自分でやってんじゃん。
うんそもそもの設定を自分でこうにしている。ここが肝心なんですよ。でも自覚ないです自よ。覚なくても気づいたら彼の方が上になっている時点でこの恋は難しいとこう設定にしてるんです。嫌ですよ。いや、自分がやったくせに。いや、自分がやったんだろうけど嫌なんです。どうすれば恋愛ゲームの難易度を低にできますか？何言っちゃってるんですか、イルルさん。難易度を低にするって低にするだけ。でも、低中高とかのボタンがあるわけでもないので、低にするだけって言われてもわかりません。そんなのめぐるだってわかりませんよ。わかんないの。当たり前でしょ。低、中、高のボタンが視覚化できないっていう意味では押し方なんてわかるはずありません。うん。でも、だからこそ意識って言い方をするんですよ。意識。そう。等にうまくいってる意識ってよく言うじゃないですか、私たち。うん。恋愛の難易度がこうにしてるってことは、この恋は難しいと認識してるんです。あるいはこの恋をうまくいかせるには相当の努力が必要だとか、この恋は紆余曲折が半端ないとか、まあとにかく難しいと認識している。これを簡単だという認識に変えるだけのですね、何度も言いますけど、自分が難しいことにしたんです。何を見て難しいことにしたのか、その中身は知りません。でもとにかく難しいことに自分がした。ならば簡単なことにして何がダメなんですか？いや、ダメじゃないけど、難しいっていう認識にしてきたものを簡単にするってそれこそ難しいっていうか。イルルさーん誰が決めたわけじゃない。自分がそもそも決めたことなんです。ここなんです、本当に大事なのって。自分で勝手にこうにした。ハードル上げた。ならば自分で勝手に低にするんです。ハードルを下げるんです。簡単なんですよ。いきなり簡単にできないとかエゴがガタガタ言うなら、難しいって本当かなって難しいっていう認識を疑ってみることから始めてもいい。で、徐々に難しいと思ってたけど簡単な可能性もあるなってしてもいい。もうそのあたりは個々の工夫次第ですよ。自分でこうにしたんだから自分で何とかするんですよ。自分で難易度をこうに設定したっていうのもよくよく考えたら、彼はモテるからとか、彼が仕事ができるからとか、彼がかっこいいからとか、彼がお金持ちだからとか、あとは彼が冷たい、そっけないとか、まあ理由はわかんないですけど、でもそういう彼の状況や言動を見て、難しいって自分が判定したんですよね。そう。しかもこの声は難しいって一旦設定したら、高難易度なんだから、難しい理由をこれでもかと見つけに行くんですよ。ちょっとした彼の言葉、SNS の書き込みや写真、そういうあれこれを全部難しいにつなげて、やっぱ無理ってやってるんですよ。やっぱり勝手に難しくしてるんです。本当ですね。難易度は高から低、難しいから簡単へ。まあ私はうまくいってるっていう意識でいるのは大切ですね。そうです。意識もわからないという人いますけど、うまくいってる方を見ようとする。これだけでいいじゃないですか。そうやってわからないとかできないとか言い続けることこそ、この恋は難しいと高設定にしたまま断固動かない自分でいることに気づくといいんじゃないかなと思いますね。はい、本当ですね。はい、というわけで今回はこの辺で、ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録やいいねもお願いします。